5、60キロ出る。今日は距離的にはそんなに走らないです。はじめ一周ウォーミングアップして止まって、その後インターバルを3本やります。手を組んでから向こうまで。その後ちょっとこっち使えないから向こう側の直線使って100の練習してやります。短い分その分集中して上げておけばね、そこで出し切るような練習をしてください。
純一郎、何こけそうになってんだよあそこでやべえ、グローブが腐った。やばー意味ないじゃん。意味ないじゃんこれ。